攻守において前向きにプレーするっていうことをかなっていうふうに思ってたんで、多少リスクを犯してもボールを奪いに行って、うちの良さはこのリスクを負っても、まあ、センターバック、サイドバック、後ろの選手で個人個人能力高い選手いるのでカバーしてくれるっていうところを信じて、できるだけ前に圧力かけるっていうことを意識しました。まあ、5連敗する中で1試合1試合試行錯誤、監督含めチーム全員でしている中で、いろいろな改善点を修正しながらたどり着いた答えだったかなと思いますけど、自分に何が足りないかっていうよりもチームのために何ができるかっていうことを考えて練習取り組んでたんで、なかなかこう自分のプレーとか自分の身体的なものっていうのはすぐには変えられないんで、今のチームに何が必要か、どういうプレーをしなきゃいけないかっていうことを考えながら練習してました。まあ、こういう戦いができれば自分たちのペースでサッカーできる、試合展開持っていけるっていうのは 再確認できたと思いますが、それができたからといって勝てるという保証はないので、試合の中で臨機応変に自分たち選手が対応しなきゃいけないところっていうのは常に出てくるので、相手も前節のやり方は研究してくるだろうし、そういう中でピッチに立っている選手が自分でしっかり判断してプレーするっていうことはし続けないといけないと思ってます。緊急事態宣言下で皆さん不自由な生活を送っている中で、お客さんをスタジアムに招いて試合できるっていうことはすごく幸せなことだと思うので、限られた人数しか入れませんけど、見に来れない人たちのためにもチームとして気持ちを前面に出して勝利目指してプレーするっていうことが、今の状況の中で明るいニュースとか明るいものを届けられるチャンスだと思っているので、勝つこともそうですけど、見てくださっている皆さんに気持ちが伝わるようなプレーをしていきたいです。